どうも、エルザです。それでは、アンチャーテッドコレクションやっていきたいと思います。前回に続きなんで、ちょうど、オープニングだね、に戻ってきたっていうところですね。まあ、どういう風に追ってきたか分かってきたところで、反撃といきますか。はい。車内ここのどこかにあるはずだ。どこかにね。生きて上がる。せっかくバレてなかったのに。どう動く？もう撃つ？もう撃っちゃう？隠密とは。やばい。後ろ来たね。かかってこいってへっぴり薬で言ってもな。どんどんかかってこい。右側から来てる感じの声がしたね。止まった。今のは隠れて、さあだいぶ片付いたと思ったけど、あれグレネードなかった。あったかいです。ヘッドショット、あぶんな。やばいね。このまま終わりか。終わりたくはないね。だいぶやばいな。
Hey, Ma. Kala saja top sam chitte. Shepherd sala gyo. Kongonze topor. Ole, do yatte koko ni? Kadi che. Kera gyurumbu lega di che yo mare. Kera mashi ba sode chenpo re. Dore gurai nete tanda? Ya. Tong, tong.サンキュー親切にいやもういいもう自分だキラチョコキラトゥエグデシャヤラントゥサレベ悪いけど何言ってるか何だヤランヤランついてこいってことああ悪いねいやキラデボインベああ、防寒着。いや、ショー。シェフはキャラングーでした。まあ、こんなところでその格好は寒さで死ぬよな。キャラにもでケジシェグーでした。ここはどこだ？ショー、ニャニャムでショー。チャプター16、賢人の導き。こっちじゃない。わかった、ついていく。餌やってる最中にモルメの前通るっていうね。すいません。キラに新カバンがランド。何？間違いないと思うね、その返事は。顔が白い。ああ、いい感じだ。ボール蹴るか？行くぞ、取れ。蹴り返せ。ほら、蹴り返せ。蹴れ、ほら、蹴れ。本来のサッカーボールではないとね。マンソ、トコニーセシャ、トンデジョドブド、ジャンゴシェダーユ。でもこの背中の刃物かっこいいよね。装飾もしてあって結構部族の中でもお偉いさんの方かな、装飾的に、ね、いやーすごいなー。あれもしかしてエベレストとかその辺り、まあ、でもそんなわけないよね。雪山切れっちゃ綺麗だよね。なんで隠れ、八つ当たりすんなって。ここか。もう生きる希望すら失ってきたよ。ネイト、嘘みたい無事だったのね。ごめんなさい。大丈夫。エレナ、一体何が起きてるか教えてくれ。俺はいつからここにいる？ほんの数日前からあなたの足跡を追ったけど、そっちこそ何があったの？お前の言う通りだった。クロエは助けを待ってなんかいなかった。まさかクロエが？いや違う、これは不倫のせいだ。シェファグーデシャ。いやいや、ニエゴツソン来て、会いたがってる人がいる。おお、謎のお客人がやっとお目覚めか。ネイト、こちらカール・シェファ。どうだね、気分は？悪くはないようです。それはよかった。どうぞ座って。私たちには共通点が多いようだ、ドレイクさん。そうですか。どういうこと？そうだ、
今から70年前わしは君と同じように瀕死の状態でこの村へ運ばれてきたのだ。チームの唯一の生き残りとしてな、わしはチベット探検隊のリーダーとして雇われた。やっぱチベットか。目標はシャングリラへの入り口だが、真の狙いはチンターマニ石。そこで聞きたい、どこでこれを見つけた？ボルネオだ。なぜ？これがシャングリラへの鍵なの。このナイフこそ敵が喉から手が出るほど欲しいものだ。仮に存在を知らなくてもな。存在は知ってるさ。助けてもらったことには感謝してる、本当に。でももうたくさんだ。おお、尻尾を巻いて逃げるのか。冒険はしまいか。ああそうだ。始まったばかりだとしたら。冗談だろこのじいさん。心配するな若いの。自信はすぐに取り戻せる。今は生きているだけで幸運だ。いつもみんなに幸運だと言われる。だが実のところは散々の目に遭い続けてる。ネイト。いやエレナ、終わりだ。俺はもうヒーロー役はごめんだ。だが敵は簡単には諦めんぞ。絶対に求めてるものを手に入れるまでは。勝手にさせとけい。そういうわけにはいかないんだよ。歴史上最も恐れられた権力者の幾人かはチンターマニ石のほんのかけらを持っていたのだ。例えばあのティムールやチンギスハーン。かけらであれほどの力が与えられるなら、石を丸ごと手に入れたらどんなことになると思う？あんたマジか。だから敵は必死なのよネイト。ラザレビッチは本物のアホだ。伝説を追うなんて。伝説じゃなかったら。よせよエレナまで。もし本当だったらどうするの。あんなに残酷な男なのよ。疑うのもわかるが証明してやろう。その目でしっかり確かめられるように。天人ティーサンゲンターダティンゴンドレ、探検隊の後をたどれ。見れば理解するはずだ。天人が案内する。じゃあちょっと天神の後ついていきますか。ニャンニャンでしょ。さっさとしろ。カルチャーソン。はい、来い。生きて帰ってくれるといいんだが。大丈夫、待ってるわ。言葉は通じないんだろ。どうだ相棒。さあ山頂に到着かな。入り口かそれとも、大歓迎だな。で、なんて書いてある。データゼンティングと聞いたって無駄か。で、テソンジェスチャーゲームは苦手だ。ごっぱ、ちょめきゃ。待てよ天神、なぜナイフがいる？なぜナイフがいる？ってことは化け物が何か出るかな。さあチャプター17、探検隊の行方と。そうだね、身内。あ、そっか、探検隊ってことはあの人、あのじいちゃんの仲間か。あはん、ディペントされた。あはん、あはん。くそ、ここを渡るなんて無理だ。ロープがあるかな。何か見つけたか。何？逃まさか。ああ頑張れ天神。けど無理すんな。ああできた。どうでしょう。おお。いいね。70年もののしっかりしたロープだ。しょしょ。気に通しょ。どこに進んでるのか分かってんだろうな。これね、おぶね。あ、ディヌマドエレシャ、カコド。その通りだ、そう考えてた。戻れるのかな。あ、嘘だろ。あ、すごい。
割れ目か。はあ。右側だ。さあ、キャンプ場。いや、あっちにアイテムあるね。狼がいたのね。何もない。じいさんが言ってたのとは違うな。まずトブナリアタドドレ。ピネド。ああ、そっちか。そいつら噛みつくの知ってるよな。知ってはいるね。さて、どこ行った？あそこね、どうやって行くんだろうね。やっぱこうですよね。さあ、見つけたからにはね。まあでも、なんだろうね、やっぱ昔のものだから形すごいいびつだよね。狼を追っていく感じかな。おい、何を急いでる。もしもし、スノーブーツだぞ、運動靴じゃない。また狼か、最高だ。狼がいるからちょっと急ぎたかったのか。ずいぶん前に亡くなってる。え、ただチンターマニ石、おそらくシェファーの隊員だ。やばい。いつもギリギリだな。死ぬところだったっていう役でいいのかな。天神来い。よし、手を貸してやる。ここ、見えキャラやか。何？いや、大変だ。ああ、まだそれ習ってない。はあ、俺からか。オーケー。んで？お？お？え？どういうこと？やや、大変だ。登るのは間違いないみたいか。探してこいってことか。どっか行くもんね。まさかね。そっちか。さあ、これからさらに横行ってって感じか。特にアイテムはなし。次こっち。よし。で、危ない。いや、危ない。で、さらに降りる感じか。いや、違う。あ、違うね。危ない。
反対側には来たが、来い、捕まえてやる。おお、捕まえた。すげえな。よかった、貸し一つだ。受けて。おお、で使ってもらう。押すな押すな。お、もともとあれが刺さってたわけね。じゃあ一体何を刺したんだっていう。あれー、あれじゃダメ。おおー、ありがたい。天神ナイス。オーケー、これでアイコだ。ケチェンマソ、マイエ。なんかこう銃撃戦がなくて単純なアクションっていうのも久しぶりだね。うん？なんだ今の声は。ミヤコマソ。ミヤコマソ。チベット語か。わからんからね。ああ。何がこんなこと。彼。これだよ。何が原因だ。なあ、国民。キムちゃんで生誕。シナサブレシャ。ああ、行こう。ディタツンやごまれ。天智、もう行かないと。これさ、爪痕的に。クマじゃね。狼が負けるぐらいでしょ。クマがいるかな、ヒグマかなんかかな。武器何も持ってないからね。あ、こんなところをクマが行き来するのか。いや、今もっと恐ろしいのいたね。マジか。なんだ今の。いやー、また化け物が出るか、今作も。よし、ここで待ってろ。待て。さちゃでなくて、それ。さあ、はしごがある。うららか。さあ通れなくなった。アイテムゲッチュー。で、さすがにあっちにはいけないよね。これは登れない。上に行くのは間違いなさそうだね。この白いのはまた難しいね。難易度上がるね。探すのが大変やわ。トゥームレーダーみたいな感じだね。
いや、こっちで合ってるか。これではない。これ戻るもんね。こっちか。はい。あ、ちぎれてるか。シェーファーがよろしくって。おぶ。弾が入ってるといいが。この武器あれか、見覚えあるな多分。あーだね、あのルパン三世の銃にそっくりだね。やっば。あーテムジンが、いやーそれは無理だね。よしよしよし。いやーやばいやばいやばい、こんだけ撃ってダメなの。マジか。やばいやばいやばい。お、逃げれた。やっべえなあいつ。なんだったんだ今のは。いや、ラプソンは飛んで検査中で。めっちゃマガジンてか弾使ったよ。さあ弾が28。来い、手を貸してやるから。増えたね。まあ天神のナイフのおかげでなんとか助かったけど。ミッカー、え、こんな都合よくあるね。よくありすぎやろ。登って、さあ次は、そこら中にハエみたいに、ハエみたいに、んってことはまた出てくる。いや、こっちではない。え、降りてきました。はいはいはい、で OK、 よーし、都合のいいようにできてるね。ほい、まさか前回に続いてチンタマリの石も呪いかかってる。だからみんなかけらで制御できるぐらいっていう感じになってんのかな。おお、すげえ。逆に手袋なしでよう登れるわ。こんなん手の皮ひっつくからね。どこにいてるんだ。危ない危ない。さあチャプター18、歴史の闇。なんかやばそうなのが、やばい、なんだろうこれ。あ、来たね天神。よし行こう。
すげえ。ビニンバシュージレシャ。ヘントレード。どう思う？あの像まで行くしかないか？いや、ハーガンですとげ。こっちの言葉わかんのか？そっちか。あれはどっちみち押さないといけなさそうな気がするが。おお。すごい。俺は俺でこっち行けってことか。さあ動く？やっぱ古いからボロボロか。さあただ都合よく階段状になるとね。いいね、この都合のいい感じは結構好きやけど。さあさらに、あったね。いやー普段あの高さ OK で何がダメなんだろう。あー待ったー。いやーそれぞれね結構な時間これプレイしてると思うんだけどさ、うまくならんもんよね。進んできたね。もう少し低ければ絶対に登れる。もう少し低ければ、もう少し低ければ、何かレバー的なものあるかな。違うよね。じゃあ降りて、あ、自力で行く感じか。ちょっと弾の無駄遣いしてしまったな。おい。天神、スイッチを引け。お、引いてくれるね。これはもう二人でじゃないと。わあ、待ってくれ。危ない。よし。危ない危ない。ちょっとの操作で本当にやられるんでね。せーの。よし。ちょっと低めか。あれダメなんだ。頑張ろう。はい。登って登って。一番下を掴まないと。ダメな感じだね。隣はね。
さあ、行けた。さあ、今。よし、これ天神一発でいけてるんだろうな。え？え？とりあえずこっち。ほい。やばいやばいやばい。もう道じゃないじゃん。いや、心臓悪いな。これが。降りて、ぐるーっと行って。おーおーおお、危ない危ない。これち、よし、すごいな。これはそのまま行ったらダメだよね。一瞬だけあるのね。行け。うわ、危ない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 。おお。で、上がって。え？こっち？待て待て待て、どれだ。いや、下か。お、危ない。で、もう一回降りて。そうか、楽な道を行ったんだ。ははは、本当だね、楽な道行ったんだね。羨ましい。掴めないね。アングル的に見えないって。それはマジか、全然気づかなかったよ。そうか、楽な道を行ったんだ。ほんと楽な道行ってるな。はい、よし。これダメ。あ、はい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 。もうちょっと周り見ても良さげだね。うい、危ない。いいか、このまま降りてしまえば。はい、で、結構シンプルだったね。いいな、天神の方めっちゃ楽そうでいいな。こっちの苦労が半端ない。やっとか。いやいや、
いやーやっはいはーいやっほんと最低どうやって渡れっての金を渡れとマージってどんだけ苦労させればなんとかあそこに行かないとまあ強行手段で行くかなよし強行手段待ってここからあれもしかしていや下だよねいやちょっと待った上行こう違かった道ちょっと待ってあやっぱ降りる感じかあったーほい見づらいってお、よくわかんないけど、いけたなんかちょっとずるした感じになってしまったけど、まあまあ、一回いっか。ほい、ジャンプ。で、ああ、反対側か。吸い込まれていくように。よしよしよし。ここまで上がれるかな。ああ、ここだね。今回はね。飛び越える。危ない。で、次は、紐。さあ、ロープ。上上がれないかな。で降りてそろそろかなおいまたあの化け物出てくるのかなけど、いや違うか。いや合ってたね。でこっちに回って。という道を全く通してもらえないね。よし、次は何だ。さあ、これで。まだまだ大変そうだな。
ギミックすげえな。どうやって作ったんだよっていうレベルだよね。で、2人踏めばいいって感じか。イエスミエ、いい反射神経だ。いやー、ナイスナイス。さあ、もう少し。探してた石は。他に出口があればいいが。ジェイク、よろしく。これは多分セーファーの探検隊だ。ああ、ここにはたどり着いてたんだ。チンターマニ石。よっ。松屋に、また松屋に。これやひどいもんだ。撃ち抜かれたか。全員撃たれてる。え、ただてかリレ、ああ、確か伝説にある、そう、命の木だ。マジかよ。ある集団のものだ。な、ごちゃまそう。なあ、テロリストだ。なつい。こんな混雑革命。今、化け物が乗ってたね。石を丸ごと手に入れたら。天神。シェーファーがやったんだ。ああ。シェーファーが殺した。マレマレ。彼だ。そうするしかなかった。ああ。シャア。くそ。出口を見つけなきゃ。今すぐ。完璧だ。そうだね。一応。そしたら、時間的に切りがいいので今回ここまでにしましょう。シェーファーが撃ったってことだけど、まあ石手に入れて呪いがかかったっていう感じだろうね。だからかけらでよかったんだろうね、やっぱね。はい、ということでまた次回見ていきましょうかね。ということで今回ここまでとなります。そうですね、よければチャンネル登録高評価もぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあまたな。